今日はですね、ちょっとね、まあ、釣りであるとかキャンプであるとかでたまに使ってる岩谷の炉端焼き器アブリアっていうね、このコンロの収納についてご紹介しようかなと思います。この炉端焼き器には純正のケースがないので、某通販サイトのねレビューを参考に買ってみたものがこれなんですね。これね、あのディスクグラインダーを入れておくようなケースなんですけど、これとね大きさがねかなり合ってるっていうようなレビューがあったので買ってみて使って入れてます。ちょっと並べてみましょうか。まあ、サイズ感こんな感じなんですけれども、ちょっとねここにあのボンベもあるんで、ボンベもね一緒に収納できます。じゃあ早速ちょっと中開けてみましょう。まあ、中はね、あの元々中蓋があったんですけれども、それ取り除いて使います。ほんで実際入れてみましょうか。まあ、入れてみると、まあ、それなりに指2本分ぐらいの隙間が横にできます。縦はまあ指1本ぐらいですかねの隙間ができるんで、まあ、ほぼちょうどぴったりかなというところですね。で、先ほど言っていたガスボンベ3本入れています。まあ、こんな感じですかね。これでね、しっかり収まってくれると思います。この左の1本をね隅に置いた理由としては、ここにね先ほどみたいに突っかかってしまうので左に配置してますね。まあ、プラスチックのケースなんで、まあ、お手入れもしやすいですし、まあ、非常にね気に入って使っている収納のケースです。まあ、こっち2本もいけるんで、合計最大4本はいけるんじゃないかなと思います。まあ、ロックもね、まあ、一般的なプラスチックのロックですね。で、まあ、取っ手もあるんで持ち運びやすいかなというところですね。ということでね、今回かなり簡単な動画になりました。まあ、こんな感じでこの中蓋をね取っ払って炉端焼き器を入れるというような格好のケースでした。まあ、こういったね、まあ、何か役立つようなことは今後も動画にしていこうと思います。じゃあバイバイ。